がなくてもトップス1枚で過ごせる日が多くなってきましたね。クローゼット、夏服に衣替えをした方や、今年はどんな新しい夏服をゲットしようかチェックしている方もいらっしゃるのではないでしょうか。今回はそんなあなたの夏のインナーお悩みあるある3つのシーンを解決していきたいと思います。夏物のトップスは生地が薄くなることもあり、インナーの透け感に悩みますよね。特に夏の定番アイテム、白い T シャツの下には何色を着たらいいと思いますか？ズバリ、透けない色はベージュです。ベージュと一言で言っても、実はいろんな濃さのベージュがありますが、ご自身の肌の色よりワントーン、濃い色を選ぶと透けにくくなりますよ。ベージュのインナーの中でも、特におすすめしたいのは、こちらのフロラーレバイトリンプのタンクトップです。こちらは胸元の生地が二重になっており、レースがひびにくくなっております。また、バックスタイルは V カットとなっているため、透けてもインナー感が強くないところもポイントです。夏は暑いので、インナーを着るのを避けている方はいませんか？インナーを着ずにお洋服を着てしまうと、グレーのトップスを着た時に起きたことがある人が多いかと思いますが、汗がお洋服に染みてしまったり、またそのまま放置しておくと、お洋服に汗染みができてしまったりします。インナーを着ることで、汗をインナーが吸ってくれるので、汗のベタつきのような不快感を軽減することができます。ここでおすすめしたいインナーを2つご紹介します。まず1つ目は、キットブルーのベンベルグ素材のキャミソールです。ベンベルグと聞くとあまりピンとこない方も多いかと思いますが、いわゆるお洋服の裏地で使われているキプラのことです。ベンベルグはつるっとした素材感がひんやりして夏でも気持ちよく、汗を吸っても蒸れにくく快適さを感じていただけます。特にグレーは透きにくく夏に重宝したくなるカラーです。二つ目はレイのシルクキャミソールです。シルクといえば、冬は暖かく、夏は涼しいというイメージをお持ちの方も多いのではないでしょうか。上質な光沢とリブなので、ソフトな伸縮性もあり、心地よい肌触りです。また、裾にゆえのこだわりのレースがあしらわれており、女性らしさも忘れません。ご自宅洗いももちろん可能です。カップ付きのタイプもあるので、どうしてもインナーを着るのは暑いという方には、カップ付きのものから試していただくのもおすすめです。最後に、最近は脇の空きが広いものや、後ろのカッティングが大きく、中に着るインナーに悩むおしゃれなお洋服も多いですよね。インナーに悩むことを理由におしゃれを我慢するのはもったいないです。ここで、見えてもインナー感が少ないおしゃれなアイテムをご紹介します。1つ目は、おしゃれ好きな方、要チェックブランドの S by スロギーのカップ付きキャミソールです。こちらは着た時のバックスタイルがクロスになり、色もスモーキーカラーでおしゃれさをアップしてくれます。またこちらのデザインは脇から見えてもおしゃれな柄なので、洋服のデザインに合わせて選ぶ楽しみを感じてもらえると思います。2つ目はプラデリスニューヨークのエレナストラップレスブラです。こちらはストラップが見えないように取り外しができるようになっています。デコルテに透け感があるトップスが最近多いですが、ストラップがどうしても見えてしまうと綺麗な透け感がもったいないです。ひびにくいモールドカップなのも嬉しいですね。いざという時に使えるので、一つはお持ちいただきたいアイテムです。いかがでしたか？あるあるなシーンはありましたか？少しでも皆様になるほどと思っていただけたら嬉しいです。今年の夏は暑くなりそうですので、ぜひ肌に一番近いインナーを変えてみることで快適に過ごしてくださいね。ありがとうございました。